皆さんこんにちは。カーライフエッセイストの吉田由美です。吉田由美チャンネルの時間です。バイバイ。今日はなんとカーセンサーの取材でこちらのお店になってきてます。バーサイドさんなんですが、ここは神奈川県町田になるのかな、国道16号線沿いにあるお店なんですが、そこで私が取材してるのはこちらの車です。初代ハスラーです。2014年に発売された車なんですが、この車はこのツートンカラー、ショッキングピンクと白のルーム、めっちゃ可愛いです。そしてこの箱型に丸でもないな、これちょっと私電球型かなと思うんですけども、このライトもすごい可愛いです。そしてレレレレッと見ると、このなんか低めのルーフで、このフォルムが可愛いですよね。全体的にもう可愛いしか言えないぐらい可愛い。はい、ありがとうございます。めっちゃ可愛いです。そして中もめっちゃ可愛いです。こんななんか白で、この白のパネル素敵。このピンクのパイピング、このね色がやっぱりいい。はい、こちらライトが電球が横向いたみたいな感じ で、こちらがフロントグリルがハニカムでもない、何型っていうんだろう。ヘッドランプ周りはメッキガーニッシュ、黒のバンパーにシルバー塗装のバンパーガーニッシュを採用してます。ホイールは15インチ、フェンダーアーチモールとサイドスプラッシュガードも黒で統一されていて力強い印象になってます。エンジンをかけるたびにグラフィックが変わるんですよ。まずはこちら、なんかハスラーと動物が戯れてエンジョイという文字が出てきますね。そしてこちらはハスラーのライトが、ライトっぽい表示が出てきてます。かわいいですよね。See you。 そして今度はまた違うのが出てきた。これフルマックスに繋がってます。なんかタコメーターが出てきたぞ。本当だ。そしてこう閉じる。ヘロー。これ何種類あるんだろう。すごい。これ何種類あるんだろう。で今度はまたまたハスラー GO、 レッツゴーっていう感じ。リクライニングは、すごいなこれ。遊び心たっぷりですね。吉田由美チャンネルでした。チャンネル登録もお願いします。また見てね。バイバーイ。